スバルの人気 SUV、フォレスターが、2025年に全く新しいデザインで帰ってくることが発表されました。ファンの皆さんにとっては待望のニュースですね。新型フォレスターは、現行モデルと同じグローバルスバルプラットフォームと 2.5 リッターボクサーエンジンを引き続き採用していますが、それだけでなく、現代の競合車に負けないように多くのアップデートが行われています。まず注目すべきは、新型フォレスターのデザインです。見た目の変化はもちろんですが、最大のニュースは形状だけでなく機能にも関わっています。特に、ハイブリッドモデルが間もなく登場するというのは、環境に配慮した選択肢を求める消費者にとって非常に嬉しいポイントです。2025年型フォレスターハイブリッドには、視覚的な変更がいくつか加えられています。例えば、グリルに統合された大型のヘッドライトが印象的で、より洗練された印象を与えています。デザイン全体はシンプルでありながら、上位グレードではスタイリッシュなブラック仕上げが施され、高級感が漂います。また、19インチのブロンズアクセント付きホイールが装備されており、外観に特別な魅力をプラスしています。このホイールは、フォレスターのスポーティなイメージを強調する要素の一つです。さらに、フローティングルーフスタイルを実現するために、フェンダーやサイドシルを囲むようにプラスチックのストリップが追加され、視覚的な効果を高めています。新型フォレスターには、スポーツやツーリングなどの異なるバージョンが用意されており、それぞれが独自の魅力を持っています。特に、スポーツモデルには、空力性能とスタイルを高めるために、ルーフとつら位置になる統合サイドレールが装備されています。これにより、よりダイナミックで洗練された印象を与えています。インテリアは大幅に再設計されましたが、アウトバックやクロストレック、アセントといった他のスバルモデルの精神をしっかりと受け継いでいます。新型フォレスターハイブリッドでは、特に目を引くのが 11.6 インチの縦型タッチスクリーンです。これにより、情報の表示や操作が非常に直感的になり、ドライバーや乗客にとって使いやすいインターフェースが提供されます。また、ワイヤレス電話充電器や通気性のあるシート、手動トランクなど、日常の利便性を高める小さなアメニティも充実しています。これらの機能は快適なドライブ体験を提供するために考えられており、長時間の運転でも疲れにくくなっています。さらに、新型フォレスターハイブリッドには、ボディの剛性を向上させるために、溶接技術の強化や構造用接着剤の追加など、いくつかのアップデートが施されています。これにより、車体は軽量化されながらも、より堅牢性が増しています。運転中の安定感や安全性が高まることは、ドライバーにとって大きなメリットです。エンジンには、180馬力と178ポンドフィートのトルクを発揮する 2.5 リッターのボクサーエンジンが搭載されています。このエンジンはスバルの特徴であり、低重心での走行が可能です。改良された前輪駆動システムにより、応答性も向上しており、オンロードだけでなくオフロードでも安定したハンドリングが実現されています。これにより、様々な路面状況でも安心して運転できます。また、安全面でも進化を遂げています。ドライバーが何らかの理由で反応しない場合に備えて、自動緊急停止システムが新たに搭載されています。これは、交通事故を未然に防ぐための重要な機能であり、スバルが長年にわたって追求してきた安全性の向上に寄与しています。2025年型フォレスターハイブリッドは来春に発売される予定で、スバルは IIHS 道路安全保険協会の評価において最も安全な車種としての地位を確立し続けることを目指しています。このモデルは、単に機能性や性能だけでなく、
安全性や快適性も重視して設計されています。再設計された外観、改良された技術、そしてハイブリッドバージョンの約束によって、フォレスターは現代の競合車両に負けずにその伝統を守り続けることが期待されています。新型フォレスターハイブリッドの価格は360万円から430万円になる予定です。2025年に登場する新型スバルフォレスターは、その革新的なデザインとハイブリッド技術によって、現代の自動車市場での競争力を維持しつつ、スバルの伝統を大切にしています。特に、改良されたボディ剛性や安全機能は、ドライバーに安心感を提供するでしょう。また、スタイリッシュな内外装や先進的な技術も魅力的で、多様なニーズに応えることが期待されます。新型フォレスターがどのように評価されるか、発売が待ち遠しいです。価格帯も妥当であり、多くの人々にとって手の届く選択肢となるでしょう。スバルが新型フォレスターに込めた情熱と革新性を感じ、期待を膨らませています。最後に、私たちのチャンネルをご覧いただき、本当に心から感謝申し上げます。あなたの視聴が私たちにとってとても大切であり、励みになっています。このチャンネルでは、これからも最新の自動車情報や興味深いコンテンツをお届けしていく予定ですので、ぜひチャンネル登録をお願いいたします。チャンネル登録ボタンを押すことで、私たちの動画がより多くの方に届く手助けとなりますし、高評価ボタンも押していただけると、私たちにとって大変な励みになります。皆様からの支持があってこそ、私たちはさらに良い動画を作り続けることができます。また、コメント欄でのご質問やご意見もお待ちしております。皆様のフィードバックは、私たちにとって非常に重要であり、今後の動画制作に大いに役立ちます。具体的にどのような内容に興味があるのか、またはどんな点を改善してほしいのか、ぜひ教えてください。次回の動画も楽しみにしていてください。新しい情報や特集をお届けする予定ですので、どうぞお見逃しなく。それでは、また次回の動画でお会いしましょう。引き続き、私たちのチャンネルをよろしくお願いいたします。